からくんくんと小児科行ってきます。母ちゃんも病院でアレルギーの薬を飲んで頑張っているということなので、くんくんも一年中鼻水ダラダラのアレルギー性鼻炎なので、小児科に薬をもらいに行って飲もうと思います。今までは苦くてずっと飲まなかったんですけどね、そろそろ飲めるよね、多分ね。うん。あまりにも鼻水がひどいので。で、なんで耳鼻科に行かないかというと、1年生の時に、扁桃腺の手術して、痛い思いをしたので、耳鼻科はちょっとトラウマなので、小児科行ってきまーす。もう、寝る前なので、初めての錠剤、あ、2回目の錠剤チャレンジ。前回はこれよりちょっと大きい粒でした。飲めませんでした。前回これやった。はい、噛むタイプですが、舐めたりもできるタイプですが、飲めるか挑戦したいと思います。はいはい、見せてください、粒。はい、いきます。はい、ごくごくごく、何もないように飲む。匂いね、まずすんごい入れたら飲めんやろ。で、これを喉の奥に落とす。ごくごく、何もない、普通に肉飲むような感じで。あれ、あ、飲んだ。ほらもう集中しすぎて画像撮れてないかもしれんけど、飲めたやろ、うん、そうそう、それそういう感じ。どうにか飲む。ハプニングありですが、飲むことができました。じゃあね、バイバイ。アレルギーの薬2日目です。今日は失敗せずに飲むことができるでしょうか。昨日ブッシュ、うん、なったっけね。いいぞ。いけた、一発成功、イエイ。オッケー、話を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 。それふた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 、うん、鼻つままんと。え、あ、そうか。じゃあ次から明日からはちゃんとずっと飲めるね。はい、じゃあね、バイバイ。